カニモンの Vlog。 あー帰ってきた。買ってきました。その試乗品で買ってきました。はい、まずはじめに紹介するのは、おー、バターチキンカレーですね。めちゃくちゃ美味しいみたいで、この後作ってみます。最近ね、お皿が欲しくなってきましたので、お皿も買ってきました。冷ややっこを最近ハマってるので、冷ややっこを乗せて食べたいなと思います。シンプルでいいですよね。はい、続きましてはケーブル収納を買ってきました。 iPhone のケーブルがもうすれってすれて、リュックの中でも黒ずんでしまって、えらいことになってしまいましたので、買ってきました。最近人気みたいですね。はい、続きましてはフェイスタオルですね。この質感で朝起きて顔洗って顔拭いたらもうすごいね、一日幸せになれそうな、そんな感じになるので、買い足し買い足しで、安いので買ってしまいますね。はい、次は枕カバーを買いました。リオセル朝の枕カバーですね。こちらはもう触り心地というか、もう質感がね、たまりません。これで毎日寝れるのかと思うと、もうワクワクしてね、たまりません。この枕も、1000円少しで買えたので、2000円ぐらいでこんなに毎日いい夜を過ごせると最高ですね。ね、これも買いました。はい、はい、洗濯用ハンガーですね。このハンガーね、首元のヨレを、抑えてくれるすごい優れものなのに、なんと190円この時。はい、次は、何これ、終わり、終わってきた。これはあれですね、終わり、靴下ですね。これはなんと、この靴下その時1足230円、3足で690円。この質感で3つ690円はやばいですね。はい、あと小物系ではないんですけれども、はい、こちらですね、上から、はい、来たの敷布団シーツを買いました。もうやっぱりさっきも枕の時も言ったんですけどね、もう寝心地がもう、このやっぱ仕事してる社会人から言ったらもう大変大事なんで、これしました。はい、そろそろね、お腹の方が空いてきたので、バターチキンの方を作っていきたいと思います。やっぱりね、僕のやっぱり調子は、のの全画面にも映ってたこのコーヒーの入ってるガラスコップですね。これも無印の商品で、なんかね、コーヒーを入れて注ぐだけでおしゃれなカフェに来たような気分になれるので、おすすめです。それではまたどこかで会いましょう。 See you again。 また見てね。